はい、こんにちは、ブルーホースです。本日はプルリペラカップ、もうもはや何カップだったか分からなくなってきたよ。もう A カップからやってきてね。ということで、はい、今回もハースプレーだけれども早速爆発スポーツだなー。ということで、さあブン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 抜いていくよ。さあお前らレイブがきちんと押してんのか。オラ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 、怖い怖い、タヌキ様の踊り。早速やられた。くそー、なんかそんなこと気にしてらんない。ピョーンとバーム、ジョイントバーム飛んでて、ほら、毎日毎日こうブラック企業で勤めているね。あー、今ごめんごめんごめん、あの僕はブラック企業ではないですけど、ブラック企業しないんかい。やばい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 、相当なミス、相当なミス。そして相手が1個しか取れない。相手も1つ取ることができない。だがしかし、結局最終的に3ラップ終わった時に勝っていればそれでいいのだ。さっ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 さ、2位までやってきて、さあ2位まで。こんなにボコボコにミスしてたら、レートが1万とか2万とか3万とか10万とかあるやつには一生勝つことができないだろうが、しかしそんなことは関係ない、そんなことは関係ない。さあお前の、お前をケチョンケチョンのボコボコにしばき上げる準備はできているぞ、ブルイージ。ルイージ、大丈夫か、お前そんな、そんなのでさよならバイバイ。オッケー、俺はこいつと旅に出る。赤く染まったゼニノコ、ゼニノコ、まあゼニノコはね、うん、あの強いよ。 HP70 のね、攻撃力10のね、さらに防御力6だったかな、だったからね、うん、強い強い、本当に強い強い、ああ強い強い。ちょっと待ってね、マジでね、あの下手くそすぎてる、ね、ちょっと待って、なんか思った以上にガールだね、車体がブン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 振られていくからね。はい、ということで、まああのブラック企業を務める皆様お疲れ様でございますっていうことなんですけど、ブラック企業で思い出すんだけどさ、まあ環境的にはブラックじゃないけど、人間関係がクソっていう会社に僕はね、まあ、勤め上げてましたからね、本当にね。一個だけね、だからもうたくさんのエピソードがありすぎて仕方がないんだけど、後ろからね青コーラが飛んできているから、そんな話もしつつ、どうしようかな、どこまで逃げようかな、どこまで逃げればいいかな、どこまで逃げれば許していただけるんだろう、逃げる、うわー、後ろから後ろから後ろからピンクってか、マジであれだな、キノピコとルイージばっかりだな、俺と戦ってきくるやつは。なんかもっとさ楽しいやついないの、なんかマリオカートなんだから。周りになんでアイテムを取れなかった、なんでアイテムを取れなかった。そしてあ、ちょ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 、急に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 なんか急に3周目になってからコントローラーカスみたいになってる。カスカスドラゴンだ、カスドラゴン。なんでだよ、痛いだろ、痛いのはやめて。さあ痛かったぞーってことでピョンと飛びましょうよ。そしてアイテムがさらにまた取れない。もう終わってんじゃん、クソじゃん、本当になんか本当にクソだな、本当にクソみたいだな。うんうん、そうそうそう、まあね、あのあれですよ、ほら皆さんさ、ボーナスって会社で出る、まあね、あの中にはさ、いやボーナスなんて出ないんだよってね嘆いてらっしゃる方もいると思うんですけど、そういう会社、あの即刻あの転勤されると、転勤じゃねえや、転勤は意味ね、転勤じゃなくて、となんだっけ、おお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 おちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ぐゆ、あれ、終わった？あ、終わったわ。出直してきまーす。いやー、話をしている途中にまさかのね、あのクリアをすることができませんでしたって推しになると、やっぱりなかなか辛いものがありますなぁ。ということで、まあ、あの気を取り直してやり直していきましょう。まあ、前回はあの、のっけからもう見せると、なんかもういろいろとダメだね。よいしょ、おーおーおー、そして相手もさらにまた取ることができない。ちょっと待って、ちょ、待った、もうなんか、今日コントロールあれだな。あれだな、スイッチにずっと向けてるのになんかうまいことあれだね。ルイージがそして速い。そしてルイージが速い。なんだなぁ、あいつ本当に、なんか冴えないゲーマーだと思ったら、こういうところだけなんかしっかりと張り切っちゃってさ、まあ頑張ってくださいよってことで、なんかすっげー危ないのがいるんだけど、よいしょ、おい、オッケー、ありがとう。さあ、2匹ともバイバイ。そうなんですよ。でね、さっき何の話の続きをしようかなと思ってたんですけど、あの要はブラック企業っていろんな意味でブラック企業ですよって言って、でね、あのね、僕の場合はね、あのおそらくもしかしたらその法律違反になるんじゃないかっていうようなブラック企業だったんですよね。で、何かっていうと、皆さん、あのさっきさ、ボーナスもらってますっていう話をしたと思うんですけど、あの決勝よって知ってます、業績給とも言ったりするんですけど、要はあの例えば個人で営業でこれだけ稼いだら、そのパーセンテージに応じていくらいくら支給しますよっていうものがあったりとか、あるいは会社全体の業績としていくらを超えたらとか、なんかまあ営業利益だったり経常利益だったりっていうのをあのいくら超えたら、その余剰分をボーナスに与えますよみたいな感じのものを、まあ、決算賞与とかって言ったりするんですけど、まあ、僕の場合その決算賞与、前の会社ね、決算賞与っていうのが、まあ、業績給っていうのは、あと会社でいくらの営業利益を超えたら、その余剰分を皆さんに支給しますっていうようなボーナスの渡し方だったんですよね。で、僕その年それが出るってなった年の、12月31日までの勤務で1月1日から今の会社に勤めますっていう風な感じにしてたんですよね。感じにしてたっていうか、まあ、そういう約束だったんですよ。
で、支給日に在籍していることっていうのがその条件に当てはまるから、まあ、これって普通のボーナスとかも同じような話になるんだけど、要はボーナス支給日になんかそのボーナスが出るタイミングで会社に所属しているっていう扱いにならないのであれば、残念ながら、そのボーナスはもらえませんよっていう。でそれは決算書も同じなんですよね。まあ、それでかつて揉めた人がいるみたいな話を聞いてたから、ちゃんとボーナスが出るタイミングにはちゃんと会社にいるっていう扱いになるように、まあ、勤め上げたっていう感じだったんですけど、ところがね、それが支給されますよっていう日に、まあ、支給されますよって、まあ、ちょっと詳しい話でもちょっとするけど、ボーナス出なかったっす。で、他の社員の、要は残ってる社員の人たちから聞いたら、いや、出てるでって、なんでブルーホースもらってへんのみたいな話になって、これおかしいなって思ったんですよ。で、よくよく調べてみたらですね、まあ、調べたらというか、なんかね、まあ、おそらく、支給してるとダメなんですよ。で、その理由が、一つは、その、ボーナスとかの決算賞与、まあ、ボーナスとか決算賞与っていうものに対して、そもそもね、支給しなくても、支給しようが支給しまいがどっちでもいいみたいな法律があるんだけど、支給する場合には、とあるルールをクリアしてないといけないんですよ。まあ、ボーナスじゃなくて、決算賞与の方の話の場合ね。で、決算賞与の方の場合は、まずそれが、全員に対して、全員よ、全員に対して、いついつ、いくら支給しますっていうことを、全員に、事前に、なんで仕分け分けんぞ、ボケこれ。ダイパーしてるだけマシだと思うよ、この野郎。そう。で、全員にその通達を行っとけなきゃいけないんですよ。で、確かそのルールが、なんだっけな、法人税等法基本法法人、なんだったっけな、法人税等法基本法の 9-2-43 とかなんかそんなだって、確かあったはずなんですよ。なんでお前が早いんだろ、いろ。まあまあいいけどさ。そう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 。で、それね、残念ながらね、通達がないの。なかったの。そもそも。うん。通達がそもそもない時点で、それを、法人税を安くするために、まあ、決算賞与っていうのを、まあ、支払うみたいなことが結構言われたりとかするんですけど、そのルールを適用させるためには、ちゃんと支給しましょうっていう、それはまあ当たり前じゃないですか、ちゃんと支給しましょうっていうことが前提であるっていうことと、もう一つはその今言ったようにちゃんと通達してないとダメですっていう、それをクリアしなかったら通達はできませんと、お支払いしても法人税を減税するのに適用しませんっていうことがなんか、調べてみたら書いてあった。うん。だ要は、通知してないから法人税を安くするためのあれを、その法律を適用することができない状況であることは間違いないのねっていうことは法律違反してるんですよということで、これをご覧になっている税務署にお伝えの じゃあ お勤めの方はですね、ぜひね、僕の方にお問い合わせいただいたら、余裕で会社名を教えますんで、コメント内で DM なんかをね、X の方でいただいたら、なんて会社かっていうことをお支払いしますので、法人税がちょっとでも必要だっていうね、税務署でお勤めの方も、あるいは税金関係のお勤めの方はですね、ぜひ問い合わせていただけたらなというふうに思うんですけれども、はい。ね、結局そういう、ね、違反をしてるんですよ。で、それはいいんだけど、それは別にいいんだけど、もう結局ね、適用されなかったことによって、とある、まあ、得をしてたりはするんで、僕、個人も。うん。ね、でもね、ボーナスを上げる理由っていうのは大きく、まあ、意義が2つあって、1つは、来年以降も、まあ、もしくはその次の期ですね、ボーナスを夏に与えたんだったら、じゃあ、秋と冬も一生懸命頑張ってくださいねっていう体に対する期待値。これが大体まあ3割から4割くらいですわ。で、6割っていうのが、6割、7割っていうのが、ここまで一生懸命仕事をしてくれてありがとうねっていうのが、まあ、通例なわけですよね。で、ってことは、仮に、まあ、結構な額もらえるんですよ。100万とか200万とかもらえるはずだったのが、まあ、僕はゼロだったんですけどね。まあ、他の人たちの中で、なんでやねん！まあ、僕はゼロだったんですけど、まあ、もう今更、その会社に未練もないし、どうでもいいんだけど、うん。そう。だから、そうなるんだったら、そうなるんだったらというか、それをね、ごちゃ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 言うんだったら、初めからね、もうね、なんか支給しなきゃいいのにとかって思ったりするんだけどね。本当に。なんか違う、なんか喋ろうと思ってたことが全然、僕の意図してる喋ろうと思ってたこと、なんか全然違ってきてあるんだけど、とりあえず邪魔。ほいしょー、ほいしょー、ほい。あー、嘘！は？普通に落ちてった。うわー、これムカつきん。ムカつきんこだね。よいしょー、ほい。しかもこのステージそんな長くなかったよね、確かね。うわー、6位とかもカスみたいな、あれだね。なこういう時ってなんかあんまり良くない気がするんだよなぁ。ということで、さよならウェンズで、違うわ。ウェンディか。お、これ当たるんじゃね、当たったわ。なんか違う意味で当たったわ。で、危ないの持ってんだよな、危ないの持ってんだよな、非常に危ないのを持ってんだよな。
本当俺が捨てたバナナが落ちてるんだよな。とで、まあまあそれはいいですわ。だから要は通達もしてないし、本来払うべき、まあもちろんその100万円は無理にしてもよ、100万円は無理にしても6割の60万とかは払わなきゃいけないんですよ。でもまあそういう通例がまあ残念ながら通用もしないようなね、クソみたいな会社だったっていうことだけの話なんで、こいつマジで早いな。なんでお前、なんでお前そんな最強の武器持ってんの？とりあえず、食らえよ。オッケー、さよなら。まあ、ここで抜いちまえばもう勝てるでしょう。そう。よいしょ、オッケー。オッケー、オッケー。あー、ちょっと微妙。これ、後ろ守れないのが辛いんだよな。よいしょ、よいしょ。あー、うっそ！よし、よし。よし、ちょ、抜いて、一発抜いて、抜けよ、バカ野郎！うわ、最悪、最低。はい、出直してきまーす。結局ね、3回くらいやり直した。マジで腹立ちだったわー。もう、安定しないね、本当にプレイが。まあまあ、さっきね、業績給が出ませんでしたっていうね、結局ね、結局さ、なんだろう、もちろんさ、会社が守るべきというか、社長が守るべきはさ、そのね、今いる社員の人たちかもしれないけど、もしかしたら、辞めた後に、そいつがユーザーになるとかさ、取引先になるっていう可能性とかっていうのもあるわけじゃないですか。そういうことに頭が回らないで、結局ね、辞めた人間に対してね、そういう不義理を働くっていうんだったら、もう二度と何かしらの形でこいつらの力になろうなんていうふうに思わないわけですよ。だからね、多分ね、もうね、てか、まあ、なんだろう、役員全員かな、が、もう、よっぽど、もう、盲信してるバカじゃない限りは、まあ、その会社の社長とか役員一行が、まあ、何かしらの、まあ、経営がやばいとかですね、あるいは、まあ、あんまり言うのもよろしくないかもしれないけど、まあ、ね、SHI になった時とかね、なんかっていうのは、もう多分ね、誰もね、その場にね、お葬式なんかに行ってあげないっすよ。行く意味がないもん。ありがとうございました。感謝いたします。なんてことが浮かぶわけ痛い。浮かぶわけがないもんね。邪魔。チンパンジーが生きるんじゃないよ。あ、でもゴリラいないね、今回。まあ、そういうことですわ、要するにね。まあ、僕の場合は転職で、何個だろう、200万くらいかな。あんまり詳しいことを、あんまり詳しい額を言うのはよろしくないけど、まあ、トータルで200万くらい、年収が高くなる可能性っていうのが、まあ、200からですね。まあ、結局200万の年収アップだったんだけど、マジかよ。なんでええんだろう。はぁ？アイテム取られたし、最悪。おらぁ！俺の勝ち！貴様らごときがしぶしぶ出てきてるよ、主人公張ったこともねえくせによ。あ、悪い字もか。悪い字を主体にしたゲームは、まだこの世に発売されてなかったわ。さあ、ラストステージどこだ？なんてステージ？知らないんだけどね。アイスビルディング、なんだろう。ステージが進むごとに溶けていくのかな？だから僕がね、会社とわざわざ戦ってまでやらなくてもいいかなって思う。ほんま、なんなんマジで。クソやな。下手くそすぎて、もうごめんなさいとしか言いようがない。よいしょ。そう。だからもう会社と戦う意味もなー、これっぽっちもなー、諦めることはない。そう。戦う意味もないかなと思ったのが一つと、あと、まあ、もう一つは、あれですわ。保育園にね、子供を通わせるのに、その前日のね、支払いの、税金、住民税だったか、所得税だったかなんかも忘れちゃったんだけど、住民税だったかなで、決まるっていうのが分かってたから、あえてその、なんかもうヘッドクソー額を下げるためにね、まあ、いいかなと思ってですね、はい。そしたらね、案の定ね、年度の途中から、なんぼだったっけな、2万5000円くらい下がったのかな、月々。まあ、200万を取る。まあ、それからの翌年のね、所得税とか住民税とかっていうのがね、ポコッと下がるから、まあ、それで結局、トータル結果オーライかなと思って、そんな感じでしたね。はい。
だからあの手元にねあの200万上がってでかつねそれに従った税金も下がるっていうのでまあお得だったよねっていう話だよね。よいしょ。まあ、だからあれですよ、転職してあの年収が上がる可能性があるよっていう方はあの 焦ってねなんかあのそこで会社と無駄に戦わなくてしまった。マップを見ていなかった。マップ道具を見ていたらもうちょっとあの誰だっけなんかあの2番手のやつ、2番手であのお化けマンション行ってマンリョーとか言ってたやつと戦わずに済んだのにね。うん、そういうことですわ。しまったね本当に。おーめえこの野郎早めに復活したからってずるいぞこの野郎。おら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 、さあさあもうこれラストで、ラストで終わらしたい、ラストで終わらしたいけどギリギリいけるか、ギリギリ防御系防御系、ああまあ心もとないが、まあ心もとないがまだマシだろう、まあまだマシだろう。よしよし、もう下が回ってないよ、下が回ってないけど下が回ってなくてもなんとか危ない、ギリギリ、うっそだろ、うわあやばい、このタイミングでこれはまずい。明日に行くとあれなんだ、あ1位なんか一瞬2位になった気がしたけど気のせいでしょ。ちょっと待って、キノピやばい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 よやばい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 よ、うわなんでここで夜更けのバナナなんだよ。ほら俺のバナナ食うか、キノピコ俺のバナナ食えよ、俺のバナナ食えよ、俺のバナナ食えよ、おっしゃーレーブレーブレーしゃー、ありがとうございました。よし、というわけで次に進みましょう。はい、ということで今回はねちょっと色々と裏で苦労したんですけれども無事あのオール1位を取ることができて、こういうのね一撃でできたらかっこいいのにね、本当にねそうはならないっていうところもダッサいよね。まあそれが僕らしいっちゃ僕らしいんですけれども、はい、まあ結構ねまあみんなが見てないところでねあの苦労してるんですよ。まあみんな、僕が見てないところで皆さんもね、私生活の方でいろいろと、まあお仕事も含めてかもしれないけど、いろいろとご苦労されているっていうところはあると思いますので、はい、うん。いろんな苦労をみんなでぐちゅぐちゅってしてさ、で、ポイってできたらいいよね。なんであんなダサいところを映されたんだろう。はい。ということで、今回のパートは以上でございます。次回のカップでもまたオール1目指して頑張ります。ぜひチャンネル登録ボタン、グッドボタン、よろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。バイバイ。